Hey, hola, ¿cómo estás amigos? What's up? にーはおというわけで、なぜ中国語を今ね、話したかと言いますと、実は最近中国語も勉強してます。はい。というわけでもうね、何カ国語喋るんだっていうね。はい。英語、中国語、スペイン語、日本語。日本語もね、今ちょっと勉強中なんやけど、最近ね、歴史をちょっと勉強してまして、歴史か日本のその仏教とかね、そういう感じのものを勉強したら、そもそも漢字ってさ、中国から来たわけよ。ってなったらさ、日本語ってさ、中国のが早いわけやんか。ってことはさ、元祖なわけよ。そういう元祖をちょっと覚えたいなっていうので、ちょっと最近ちょっとまた勉強し始めました。はい。というわけで、いろいろやってるんですけども、もう8月というわけで、8月の今日11かな、2020年の8月11。もう今年もあと4ヶ月で終わりですよ。うん、終わり。なんとも終わりですよ、ほんまに。だからね、毎日毎日ね、ほんまに一日一日を大事に生きていきたいなと思います。はい。というわけで、今日のテーマはですね、継続できるコツというか、継続するためには何をすればいいのみたいなね、感じなんですよ。でね、僕結構いろいろ継続してるんですよ。うん、実は。その筋トレもそうやしね、格闘技もなんか筋トレ格闘技も10年以上やってきて、でその後その英語っていうのね、興味持ち始めて、英語も今勉強してるし、スペイン語も勉強してる。で、最近中国語も始めました。というわけで、なんかいろいろやってるんですよ。うん。で、いろいろね、継続してるんですけど、なんかね、この YouTube もある意味継続してる。で、その中で、どうやってね、そんな継続してるのみたいなね、多分思う人いるかもしれない。例えばさ、英語学習でもさ、なんか勉強してたけどやめましたとかさ、どうやってなんかそれで継続するのとかね、なんかね、困ってる人おると思うね。で、俺も困ってたけど、俺はなんか知らんけど、続いてる。で、その理由は最近明確に分かりました。はい。で、その答えを今日は説明したいなと思います。で、結論から言うとね、これね、触れすぎず触れすぎないっていうのがね、大事なんですよ。うん。触れすぎず触れすぎない。みたいな、どういうことみたいな感じじゃないですか。で、多分、俺が思うにほとんどの人は、なんか例えばね、じゃあ何でもいいですよ。じゃあダンスをなんか習得したいって言って、ダンス教室に行きました。英会話教室に行きましたってなったら、なんかさ、週5とかさ、週4とかって結構がっつり行くんよね。がっつり行くのよ。で、これダイエットも一緒なんやけど、がっつり行くとね、継続できない。なんでかというと、そんなね、フルパワーで、そんなじゃあ、半年とか1年間ね、できるかってできないわけよ。で、なんかそこでなんか分からへんけど、多分日本人の特有なんか分からへんけどね、特徴なんか分からへんけども、なんかね、ちょっと、自分には無理だ、みたいな。時間なんか無理みたいな感じで、なんかすぐ手放しちゃうわけですよ。手放したりすぐなんか自分を追い込むわけですよ。で、これがね、ちょっとね、原因なのかなと思うんですけど、要は、なんかね、詰め込みすぎないね。で詰め込みすぎで継続してる人、僕も含めて多分他のね継続してる人も多分、一緒だと思うんですけど、程よい距離でいるんですよね。程よい距離でいいです。だから例えば僕やったら、英語、スペイン語、今最近中国語も始めまして、日本語はもともと母国語やからね、いいんですけど、じゃあそう英語とかスペイン語とかって、僕もスペイン語ペラペラじゃないけど、日常会話ぐらいは、旅行レベルぐらいはいけるよみたいな感じなんよ。1ヶ月あればもう本当に多分日常レベルぐらいでガンできるんやけど、その俺の場合はね、例えばね、週1回とか週2回でもいいから、英語とかそういうスペイン語の学習をするわけですよ。で、ここで大事なのが、もう僕の場合ね、無意識でもそういうの多分、無意識で好きやからね、やってるんですよ。で、そうやってる学習法があるから、程よい距離で、こうなんか、ジャブみたいなこうパンチ打ってるわけよね。それで、その時にまたそのひらめきがあるわけよ。あれみたいな。この表現なんか全然知らんなみたいなので、なんかそこで調べるわけよね。興味があるからね、もともとね。うん。っていう感じで程よい距離でつまみ食いしてるわけ、でもさっきもね言ったけども、なんか継続できない人っていうのはもうなんかがっつりやるわけ。もうなんか一日フルでなんか英語学習とか、なんかテキスト全部読むとか、なんかそんな感じなわけよ。ってなったらもうそんなフルパワーでさ、そのガソリン持ちまへんでっていうことなんですよ。だから省エネでね、もうね、程よい距離でもう距離を保ちながら戦うんですよね。戦うって言ったら表現上おかしいけれども、程よい距離で、いい感じにコネクトね、つまんどくわけですよ。そうするとどっかのタイミングでまたモチベーションが上がって、またやる。そしたらその周りからしたら、あれこの人なんか一回やめたけどまたやってはるみたいな、またやってはるっていうで、結果的に見たらこう長いことボワーってやってるわけよ。で、これがね、結構ね、継続するためのコツなんですよ。うん。だからいい感じの距離感で保って何か新しいこととかね、何でもええよ、ほんまに英語と何でもいいけど、そういう距離でやるとね、ほんまにね、気づいたらあれもう半年1年とか、あれみたいな、気づいたらなんかあれもなんか俺できちゃってるみたいな、やってるぜみたいな感じになるわけですよ。っ
っていう感じの距離感でいきましょうっていうことです。はい。だから僕も英語、スペイン語、中国語、最近中国語、昨日から始めましたけども、そんながっつり最初からやらないです。なんでかというとしんどいから。そんなね、パンパン入れてもね、やっぱ実際アウトプットしないとね、やっぱ話せないんで、話す練習しないと話せないんで、そんな感じの距離感でやっていこうかなと。僕は何でもそんな感じでやってます。なので、皆さんも何かしらのヒントになるかなと思って今日は動画撮らせてもらいました。というわけで今日はこんな感じです。いや、最近ね、ほんまにね、ひげをね、伸ばしててね、ちょっとイメチェンしようかな思ってるんです。髪の色もちょっと変えてやろうかなって思ってるんで、ちょっとね、それはどうでもいいんですけど、これもね、いい感じの距離感でやっていこうかなと思ってるので、はい、皆さんも頑張ってください。というわけで皆さん今日もありがとうございました。というわけで皆さん、See you. Hasta luego. See you. Bye bye.